와, 오늘도 하늘이 너무 맑다. 여러분 안녕하세요. 한국어 강사 이경화입니다. 자, 여러분 연말 잘 보내셨어요? 자, 이제 새해가 떠올랐어요. 자, 여러분은 올해 또 어떤 계획을 세우셨어요? 올해 처음 이제 한국어 공부를 시작하시고자 하시는 분들 계시잖아요. 자, 그런 분들을 위해서 제가 도움 말씀을 드리고자 여기 이렇게 나왔습니다. 자, 외국어를 하나 잘 하고 싶다라고 생각하시는 분들은 오늘 이 영상을 끝까지 잘 들으시기 바랍니다. 자, 그럼 저를 따라오세요. 어머머. 얘들 자고 있네. 얼굴도 안 내밀고. 오, 오. 야, 신기하다. 얼굴을 다 묶고 자는구나. 얘 어젯밤에 뭐 했어? 안 자고? 어? 미안해. 깨웠어. 오, 미안해, 미안해. 어떡해, 어떡해. 가지마. 가지마, 가지마. 어머. 今日は 語学学習者なら 誰もが一度は経験する スランプの 脱出方法について 話していきたいと思います。 スランプとは十分に努力しているにもかかわらず実力をまともに発揮できずに足踏み状態になっていることを意味します。簡単に言うといつものように努力しているのに全く実力がついていかないことを指します。 では, 스람프 의 낯시츠 방법을 一つ一つ 見ていきましょう. 자, 먼저 1번. 自分の今の状態を把握することが重要です. 今, 韓国語学習について 스람프 なのか, 他の要因でただ勉強がしたくないのかを把握することが大事です. 他の要因でやる気が出なくて韓国語学習も楽しくなくなったりするためです. 本当に韓国語の勉強自体があんまりやりたくなかったらその原因を探すべきだと思います。例えば宿題が多い、よく覚えられない、自分のレベルより難しい勉強をしているなど原因を客観視してノートに書いてみると意外と脱出方法が見つかるかもしれません。 次は 2番です。 自分の得意なことを重点的に勉強することです。従来なら自分に足りない部分に重点を置いてきたと思いますが、スランプの期間はそうしてはいけません。やりたくないのに自分の足りないところを補うつもりで頑張っていると逆に勉強したくなくなります。 こういう時期は自分の得意なこと、好きな勉強、好きなことを重点的にしましょう。例えば本を読むことが好きな人は勉強はやめてしばらくは韓国の本を読むだけでも構いません。ドラマの好きな人はずっと韓国語ドラマを見たり、音楽の好きな人は韓国の音楽を聞くだけでも大丈夫です。 そうすることで満足感を感じられて、やる気が自然に出るため、より早くスランプを克服できるはずです。 次は 3番です。 スランプの期間を決めておくことです。 スランプの期間を決めることって一体どういうこと?と思う方も多いと思います。 スランプも計画を立てることと同じように期間を決めておくと克服しやすいです。
例えばスランプの期間を1ヶ月などを決めておくと心理的な負担が軽くなるし、安心して自分のやりたいこと、やりたい勉強ができます。もし自分が決めた期間にやる気が戻らない場合にはもう1ヶ月延ばせばいいと思います。期間を決めておかないと1年2年は簡単に過ぎてしまいます。そうなると結局諦めることになりやすいです。ここでのポイントはスランプの期間を負の連鎖にならないようにすることです。自分でスランプの期間を設定することで心理的な悩みが減っていくし、その期間に自分の好きなことを楽しんだり自分の得意な勉強をすることでポジティブな気持ちに変わる傾向があります。そうするとスランプの期間は逆に充電する時間になるため、再び挑戦したい気持ちになるはずです。次は方法を変える努力をすることです。語学というのは学問の一つでもありますが、単なる意思疎通の手段でもあります。スランプの期間は勉強としてではなく遊び、趣味として少し方向を転換させることをお勧めします。今までは教科書、参考書などで勉強してきていたとしたら、この時期は自分の好きな分野の韓国の雑誌を読んだり、韓国の音楽を聴いたりしながら勉強ではないことを認識させる必要があります。私も実際日本語を勉強した時、スランプまではいかないですが、やる気がない時期がありました。その時私は日本のファッション雑誌を何冊か買ってファッション用語を覚えたりしましたね。歌も大好きだったので平井堅とかキロロとか中島美嘉の歌を歌ったり聞いたり、また歌詞を覚えたりしました。そのおかげでやる気のない時期も楽しむことができたんだと思います。このように参考書を読むだけが韓国語の勉強ではありません。思い切り勉強の方法を変えることでもっと気軽に勉強できて、スランプの期間がスランプだと思わなくなります。次は初級、中級、上級によって伸びるスピードが違うということです。皆さんは今どの段階に来ていますか？初級の段階が終わったら次は中級、次は上級、こういうふうに簡単に上がれると思っていないですか？語学は人によってもレベルによってもかかる時間が全く違います。初級、中級、上級での勉強方法と語彙の量は全く違います。なので次のレベルに上がるのが順調ではなくても焦らずに時期を待つ必要があります。次は信頼できる人に相談することです。経験豊富な講師やすでに韓国語学習を成功した人、それから一緒に勉強している学習者の中でいつも楽しく勉強している人がいたら、その人からヒントを得ることができます。人のタイプは様々なので、たくさんの人の経験談を聞いてみるのもいいですね。自分より進んでいく人は自分と何が違うかを探すためにオープンマインドでアドバイスをもらいましょう。じゃあ、여기물속에는뭐가있나한번볼게요。물고기가사나어물고기가산다와대빵크다자여러분오늘영상어떠셨어요자한국공부를시작을하시면서여러가지걱정이나고민들이있으시겠지만은그런거다이제버려버리시고즐겁게시작을하신다라고생각하시고한번도전을해보시는겁니다새로운시작도전이런것들은우리에게많은설렘을주잖아요실패같은거는생각하지마시고한번도전을해보시는거예요해보면서또어려운일이있으면은저와같이해결해나가도록합시다오늘여기까지봐주셔서감사합니다자그럼다음영상에서봐요안녕